また音の中に引きこもって腫れたまぶたこすってお腹出して寝ちゃダメってママの言いつけだけちゃんと守ってる。大人になんかなれなかったよ。泣き虫などは変わらないし漢字も読めない頃の手紙をなんで読み返したかな。今日だってとっても惨めでまた朝の来ない窓切り取る煙くぐらせても時間はあまりにゆっくり僕だけをくり抜いて進んでいく。大人になんかなれなかったよ。まだ一人で歩けないし背中押されて漕ぐブランコあの小さな公園で慣れなかったよ。泣き虫などは変わらないし